5.0 が登場。宇宙旅行はどうでしたか？疑いに満ちているでしょう。ローラおばあちゃんって誰？水曜日海賊団とアンコールの関係は？オーディン酒場の黒幕は誰？なぜエーダ星の主人公が明らかにならないのか。急いでください。風はあなたにこの関係を少し理解させます。まずは手紙に焦点を当てましょう。みんなで見るために。風はすでに文章を引き出している。遺書の署名はローラ・ナカグロハンス。彼女は 5.0 のファンです。キャロラインの祖母ローラ。名前はノーラに似ている。多くの人がこの2つを連想する。しかし残念ながら、ローラとノラは関係ない。以前の番組では、すでに明確に説明した。アンコールとノラは実験室爆発で死亡。だから主人公が変わるのです。ネットで救われた理由。ローラが水曜日と関係がないわけではありません。ここで最初に販売。下を見てください。遺言書は簡単に2つの部分に分けられる。これはローラ自身の人生についての簡単な説明です。後にカロベルをリンジーに渡す。あなたとキャロラインの関係は？ IAM ハーマザー。ローラの人生は4つのセクションに分かれている。最初の段落は自分の出自を記録する。彼女の本名はローラ・ナカグローリス。故郷の花。家でも生計を立てている。ローラとノラの関係は明らかになった。彼女の誕生日をよく見てみると、2664年の大惨事が起こります。彼女は13歳です。これはあなたがウェブ上で知っている女性ではない。次は第2段落。彼女が宇宙に行った理由を説明する。カイロ人の宇宙飛行は陰謀と事故だった。他の地域の人々はまだ生活している間に、彼は秘密裏に箱舟を作った。エネルギーを使うと問題があると分かっているからです。エーダ星に災害が起こることを知っているからです。週末の映画のように、終わりが来たら、資本家や資本家は逃げ出そうとしている。ローラは家出した。観光客がカイロ宇宙ステーションに連れて行く。突然現れたローラ。彼女は目視録の箱舟の秘密を破った。リリースは不可能です。しかし、両親は彼女を殺すことはできない。彼女を休眠室に閉じ込めた。幻の塔の世界観。睡眠は初めてではない。人類が地球からエーダ星に移住した頃、休眠室を使った宇宙旅行。200年以上続いても、目覚めた人も同じように見えます。ローラの睡眠はそれほど長くはなかった。これが手紙の第3段落です。ローラが再び目覚める。アイダは大惨事に見舞われた。宇宙ステーションを脱出した。しかし事故は起こりました。宇宙ステーションは災害の深刻さを過小評価。最初は宇宙に留まりたかったのです。災害の終結を待つ。誰も考えなかった。災害は宇宙にも及んだ。宇宙ステーションは時空で失われた。この混乱の中で、人々が最初に考えるのは休眠小屋に依存することです。しかし、睡眠は限られる。喧嘩が普通になった。ローラもこの時に目覚めた。睡眠時間を取り除くと、この時彼女の年齢は12歳だった。自分で生きたいと思うのは愚かな夢と同じだ。幸運にも彼女は素晴らしい人になった。クローゲハンス。彼はノン法の将校だった。クローガーは彼女を自分の私生児だと偽った。彼女に亡命を与えた。ローラはハンスと改名した。この混乱は長くは続かなかった。2670年アンコール・ナカグログループが大公開計画を発表。シリア人は2つの陣営に分かれ始めた。1つは帰宅。トップアポグループ。創立した翼の先駆者。クローガーが創業者。名前は帰ってきた疲れた鳥の知識から。疲れた鳥は巣に戻ることができます。旅行先から故郷に帰ることを例えた。名前からもわかります。彼らはすぐにエーダに戻りたい。もう一つは探検家です。彼らはまだエーダからの脱出を考えている。新しい惑星を探しています。新しい人生を始める。希望の艦隊である。267、4年から。ゼロ鉱山の発見後。双方には何もない。クローガーが翼の先駆者を務めた時代。ローラは教師になった。リンジーの両親は生徒だった。クローガーの死後。ローラは教師を辞めた。翼の先駆者の新しいリーダーになる。しかし、非常に長い。アンホール・ナカグログループが突然立ち上がった。これは新しい通貨に言及する必要があります。クレジット・ナカグロイント。生存資源をめぐる戦いを終わらせるために。アンホールグループ、クレジットポイントシステムを導入。この動きはアンホールと頂点グループのバランスを崩した。これが第4段落につながります。アンホール・ナカグログループの回答。トップグループの中落ち。アンホール・ナカグログループの声が上がるにつれて、機関派と探検派のバランスも崩れている。ケイラは探求派を主導思想とし始めた。機関派は海賊団の烙印を押された。翼の先端は歴史です。代わりに宇宙海賊団が。ローラは新しい海賊のリーダーになった。この時にも、水曜日の海賊団誕生。情報に基づく説明。水曜日の名前は謎の資金提供者から。彼女の唯一の条件は海賊団が名前を呼ぶことだった。この名前は未来の災難にもなった。この手紙の前半部分を読み終えました。確かに疑問があるでしょう。ヘイガードはどこへ行った？風は本当にあちこちを掘っています。結局、カイラのハイガードは本当に弱い鶏でした。アンホール・ナカグログループ傘下のハイガード研究所となった。すべてのハイガードが成功したわけではない。次は遺書の後半。全6巻。最初の記事はキャロラインの本名を明らかにした。ロゼッタ・ナカグロハンス。そして小さな金持ちの女性。口座には363万5300ドル。これは17ドルの例文よりも大きいです。しかし、すぐになくなる。新たな海賊団が結成された。すぐに船を修理する。これも公式のものですね。ところで、キャロラインの誕生日は0310。
ローラの誕生日は0828。コードを知っているのは私たちだけです。リンジーは80万点を借りた。300万人は少なくない。キャロライン強盗はまだ来ていませんか？第2の安全ルート。探検の中で境界線に到達すると迷子になる。これは時空乱流だ。それは時空が流れているからです。探検は難しくなりました。ローラは安全なルートをリンジーに任せた。これは倉庫の資料からもわかります。パスワードは03108028。第3はブラックムーン海賊団。 PV を始めたばかりです。私たちは黒い月を扱った。この作戦はブラックムーンの捕獲に向けられた。空港エリアでも活動情報が見つかります。ブラックムーン海賊団のリーダーヘレンが逮捕された。ブライトン地区に到着。それがブライトンに行く理由の一つです。ヘレンは海賊だった。アイダを心配している。リンジーの古い記録にある。彼女はかつてエーラ時代のおもちゃの車を買ったことがある。現在の足場から。将来的にはトップキャラクターになるかもしれない。しかし残念ながら彼女が捕まった後、彼らはリンジーの宝物を数えている。子供たちは捨てられた。第4条リンジーとヒッペルへの説得。2人は見方が違うだけだ。しかし間違いもなくローラは弟子たちを信頼していた。ヒッパーは敵ではない。第5条はアンホール中黒グループの違いを暗黙的に指摘する。すぐに頂点を併合する。最高統治権を得た。艦隊を攻撃することを望む。海賊に帰国する。その背後には黒い手がある。実際は神の目から見れば私たちは黒い手を知る。それがケイラの自信である。第6条と中黒カロリー。ここに謎が一つ引き出されている。それがカロリーの正体です。キャロラインの両親は何をしたのか？なぜ去ったのか。空港の情報からわかる。海賊対策はキャロラインのせいです。彼女の人生に隠された恐ろしい秘密は？フォローアップを待つだけです。ローラが残した唯一の約束はキャロラインをレファに渡すことはできない。キャロラインの秘密を探る。ライファのあるブライトンに行く必要があります。これはまた世界で最も重要な橋です。最後に重要なポイントがあります。手紙の日付は2713年3月。ゲームの時間は2714年です。つまりローラはすでに全てを知っていた。例えばアンホール中黒グループが共謀した海賊掃討作戦。アンホールにはスパイがいた。現在の情報から推測するとメッセージを伝える人はおそらくヒッペルでしょう。ローラが手紙を書いた理由はおそらくそこから来た。ほとんどの手がかりを持つ手紙があります。しかしラウルの疑いは完全に解決されなかった。オーディン酒場のオーナーは誰？狐のトット家はどこにいるのか？鉱山ゼロとは？水曜日の名前は2つの時間を通過する。次回は読みましょう。風の心配。別のタワーを体験して